あ、みやこ、トタン飛んだよ。久松さんところの、あれや、あれ飛んだ。久松さんところの。ほんまや。ほら、それ、見てみ。ちょっと。あ、分かった。ほら、これ飛んだ。分かった。あ、ほんまや。あかんよ。ちょっと出ようとしてる。あ、ほんまや。ほんまや。久松さんところの。毛が飛んでしまった。やろ。これはもうどうしようもないで。今出てきても危ないよ。危ない。また飛んでくる。そう。今までこんなことなかったからな。収まって。屋根の上のほら。だからあれが取れたんや。あそこがドワーッと取れてるんだ。そうや、だからそれを言うてん。ほんで向こう側も。まだノイズあるわ。まだ閉めはった。いやー、こんなこと初めて。こんなこと初めてや言うのは災害やな。これしよう、もう連れてかんでよかったわ。行きたがっとんねん。あそこのアンテナも危ないよ。ほんまや、揺れてるわ。あそこのこの傘が残ってるのがすごいわ。いや、どうするねこれ。うわ。ねえ、おっちゃん。これまだ強くなるかもしれんね。うわ、すごいな。でもな、すごいな。私らもこんなん初めてだからな、思うんだけどな。そのな、風でやで、カメラを剥がすってすごいな。この屋根剥がれるんちゃうかな。全部剥がれるかもしれない。いや、そんな音やった今。あれバリバリーって言ってもだよ。危ないよ。危ないよ。やこちゃん、ちょっとシオン君持っとってくれるか。ちょっとここ開けるから。あ？ちょっと開け、持っとって。ダメ出えへんわ。むちゃくちゃや。また雨も降り出したよ、都。雨も。今からな、もっとひどくなる見込みって書いてある。まだもっと近づいてくるよ。京都。あれや。